お疲れ様です。競輪一木チャンネル一木です。さあ、GP もね、とうとう本番グランプリと、いうことになっておりますのでね、ここをしっかりとね、グランプリ的中の方をね、させて美味しいね、正月を迎えていきたいと、いうように思っております。そしてね、この GP シリーズのトーナメントの方ですね、そちらの方の S 級決勝戦を、こちらの予想の方は、メンバーシップの方で、ね、出しておりますので、予想がね、気になられた方は説明欄にメンバーシップ登録用の URL を貼ってありますので、そちらからの登録をお待ちしております。そしてね、その予想が当たったのか外れたのか、それが知りたいんだと言われる方はね、チャンネル登録をしていただきまして、通知ボタンをオンにしていただきますと、私が毎日ご報告をするという手はずになっております。さあ、それではね、グランプリ誰から売れていくんだ？もうこれが一番ね、気になるということで見ていきたいんですけれど、3連単支持率で見ますと、やはり一番のね、古性選手からね、売れているということですね。19、10.2 倍になっております。その裏、古性選手が刺せば 13.4 ですね。その次、3連単支持率ということで見ていきますと、なんと4番のね、マスギ選手から売れているということで、まあ3番のね、松浦選手は3番人気ということになってます。そのね、松浦選手3番人気で、ラインで見ますと、3番、7番ですね。こちらが 44.9 倍と、3番、1番が 29.8 倍。3番、9番が 74.1 倍ということになってますので、まあ3番からでもね、高配当というね、ことになっております。そして私の予想の方は、外踏む選手ばっかりなんですよね。9番の脇本選手もまくっていくと、4番の増木選手もまくり、5番の深谷選手もまくりと、7番の清水選手もまくりということで考えていくならば、打ち突っ込んでいく選手がね、今年は、連に絡んでくるんじゃないか、グランプリを制するんじゃないかということで、まあ、うち潜り込める選手といえば、1番の古性選手、3番の松浦選手、そして6番の山口選手というふうに考えてます。ただね、位置取りということを考えていきますと、9番の脇本選手はね、位置取りしませんので、ちょっとね、1番の古性選手、共倒れというね、危険性があるんじゃないかということで、うちね、潜り込みやすいのは3番の松浦選手ということになってますので、私は3番の松浦選手から狙っていくと。そして穴は6番の山口選手のうちの突っ込みというところでね、狙っていきたいんですけれど、3から1、6、4、5、このね、折り返し8年、ここでね、がっつりと勝負をしていきたいと思います。3、1、29.8 倍、サブ6、56.2 倍、3、4、27.5 倍の3、5、53.7 倍ということになっております。さあ、今年のグランプリの覇者は誰なのか、まあ、お好きな選手から狙ってくださいというね、まあ、いつも通りの、ね、グランプリということになっておりますけれど、1991が成立するのか、それともね、新山恭平の怒涛の突っ張り先行、そこから抜け出してくる2番の佐藤慎太郎、このあたりもね、要注目と、そして短期の選手たちのね、走りにも注目していきたいと思います。それでは、スタートです。1番は群馬佐々木勇気、2番京都村上博之、3番熊本金田泰斗、4番岡山鳥取優吾、5番長崎井上正樹、6番東京高橋喜月、7番福岡園田拓海、8番群馬小林大成、そして9番は奈良三谷隆起、以上の9選手が出走して行われます。寺内大吉記念杯 S 級決勝スタートしました。まずは2番村上博之が S を取る動きを見せていますが、1番佐々木勇気は2番手で収まっています。5番井上正樹3番手、そして9番三谷隆起が4番手です。3番金田泰斗、後ろ6番高橋喜月、さらには7番園田拓海、後方から8番小林大成が上昇しています。短期最高峰4番鳥取優吾といった体制、初日特選と同じく顔合わせとなったのは三谷、そして金田泰斗、両機動型2人は同じような初手の並びとなりました。近畿が前を取って9番三谷隆起が正攻法です。準決勝戦で見せた圧倒的なまくり足はここも主役レベル、そのまくりを指した2番村上博之、文句なしのかつてのグランプリラインともいえる今回の決勝のライン形成。
そして1番佐々木勇気が3番手から行きました。佐々木勇気の後ろ8番小林大成、一層頼もしく見える佐々木勇気の後ろ回りで群馬勢に託す形、地元6番高橋貴月です。来年の2月には2度目の G1 競争の出走も決まっている地元の高橋貴月、関東作戦やいかに中段から行きました。そして九州3人が候補、6番手以降状態面が危惧された状況でも勝ち上がる勝負強さももう一級品、3番カナガタイトに、5番井上雅樹、15年前のグランプリウィナーさすがの存在感で、7番園田匠も展開不問で届かせてくるその鋭い差し足を武器に、九州勢初日と同じ並びになりまして今上昇を始めます。そして相性抜群立川バンクは、これで立川シリーズ5連続漏れなしの決勝入り、4番鳥取王は孤軍奮闘、赤番のホームへと入りました。忍び寄る九州3人、送って9番三谷隆起、そして1番佐々木勇気乗り換えて中段へ、依然として4番鳥取優吾は最高峰となっています。近畿の3番手選択か、4番鳥取、前は風を切っていく勝ち形で1番佐々木勇気ジャンデ主導権です。佐々木勇気から小林大成、そして6番地元の高橋貴月、動いた九州勢は中段4番手、そして9番三谷隆起が7番手で最終周回、鳥取優吾最高峰。最終周回は佐々木勇気の先行、8番小林大成車間を空け始めて後ろに備える、6番高橋貴月勝負権、そしてまくり合戦は3番カナガタイト伸びるか、そして9番三谷も7番手からまくっているが進まない、佐々木勇気の後ろから2段掛け、8番小林大成抜けて地元6番高橋貴月追い込んで3番カナガタイト迫ってきたが、8番小林大成だゴールイン。さあこれで同地区同期、増杉匠へエールを送る勝利ともなります。小林大成、佐々木勇気の先行から2段掛けで勝利、2着地元6番高橋貴月、そして3着に3番金型糸、こちらも113期。1番は大阪保証優作、2番福島佐藤慎太郎、3番広島松浦裕二、4番栃木増杉匠、5番静岡深谷智弘、6番岐阜山口健也、7番山口清水博人、8番青森新山恭平、そして9番は福井脇本雄太。競輪グランプリ2023号砲になりました。さあまずは位置取りは2番佐藤慎太郎が飛び出していきました。2番手5番深谷智弘、そして3番手には3番松浦裕二がつけて、4番増杉匠短期、今4番手から3番手を伺おうとしています。脇本雄太はこの時ポツンと離れた最後方を進んでいまして、近畿勢は後ろ攻めの方、 S 取った2番佐藤慎太郎の前に8番新山恭平入っていきました。まずは北日本勢が初手前受けとなって3番手単独、5番深谷智弘、大観衆の前を駆け抜けていく9人、そして7番の清水博人が深谷の後ろ4番手、連携していく3番松浦裕二、中国ゴールデンコンビ、初手は4、5番手中段となりました。そして関東代表4番増杉匠は短期戦で6番手、6番山口健也も今は静かに7番手展開、そして近畿勢が後ろ9番脇本雄太、1番保証優作、去年はエクスクルーシブだった近畿勢後ろ攻め、前受け8番新山恭平、究極仕上げで2年連続2度目のグランプリ出場、その今の臨海でのその地位をこの2年間で確立させました。師走の立川に新時代の風を吹き込むべく、去年とはまた一味違った存在感をまとって参戦、8番新山、後ろは2番佐藤慎太郎です。4年前の栄光を再び、今年は優勝なくしてもベストラインへの足跡は確かでした。世代交代の波に抗いながらメンバー唯一の昭和生まれが今も進化の途中です。その後ろに短期3番手5番深谷智弘、6年ぶりにこのフィールドへファイトバックしました5番深谷、その復活を
多くの深谷智弘ファンが絶望していたはず。平成の怪物が6年間の沈黙を破ってただ頂点だけを目指します。中国コンビが後ろとなって今中段4番手7番清水博と大得意とするこの立川の舞台で再び頂点を目指すチャンスをつかみ取りました。グランプリ初 V でさらには中国地区への待望のグランプリのタイトルをもたらすことができるかどうか。3番松浦裕二のマーク、苦労に苦労を重ねた1年、それでも面目躍如でベスト9入り。去年は短期孤軍奮闘でしたが、今回は一昨年そして自身初出場となった4年前と同じように清水博との後ろ回りで正真正銘の中国ゴールデンコンビの最強の力を見せつけたいところ。そして4番増木匠が行きました。自力人先生と言われるこの時代も彼のこれまでの活躍そして貢献をなくしては語れません。今年の一等星4番増木匠、そして6番の山口健也、若きダービー王は沈着にして大胆未曾有の親子制覇の偉業なるかどうか。残り2周半となっています。そして注目近畿勢9番脇本雄太、ディフェンディングチャンピオン、今年無冠の最速はどのように動くのか。そして1番古性優作、今年も大名マークで3億円超え偉業なるかどうか。赤番です、過ぎたところでまだ耐えれず動きませんが、北日本勢前行きの状態8番新山、3番手単独5番深谷、そして中国勢4番手5番手でしたが8番手から行きました。9番脇本雄太、残り1周半からジャン先行です。さあ元ナショナルの新山脇本主導権争いになって佐藤慎太郎が仕事を見せる。足が溜まっている5番深谷智弘、3番手さあ北日本勢を粉砕するロングスパートで高速ダッシュ。9番脇本が先頭に変わった、次々と切り替えを見せる5番の深谷、さらには7番清水さんいけない、さらに3番松浦裕二が深谷の進路をたどるようにして追い上げる。残り200を切りました。増木山内健也それぞれ後方にあった、先頭は近畿勢逃げるが9番脇本、外から5番の深谷智弘、さあよみがえる平成の怪物、外から3番松浦裕二、松浦がゴールイン、3番松浦裕二、紛れもない新時代の主役、3番手から栄光をつかんでいく、満を持して踏み込んだ5番深谷智弘の後ろへ、忍者のごとく忍び寄っていた最終バック3番の松浦、ものの見事に差し切り勝ち。そして後方展開4番増木匠、最後の最後まで。さあそれではね、振り返りの方行きましょうということでね、まず予定通りね8番新山ラインが前受けと、5番だったのが3番の松浦がねしっかりとねこの3番って取れなかったんですよね。5番の深谷を入れてしまったと、このね、1枚紙がねどのような結果をねもたらしていくのかというところですよね。そしてまあ予定通り短期の選手がいて最高峰から近畿勢ということになります。スタート近畿勢が取る、近畿勢が取るとうるさいコメントがついておりましたけど、ほら見てみろと、スタートはやはり東北が取っただろうということでね、脇本は自分の行くタイミングで行きたいんだと、あんまりね、うちにね、かぶったりとかするのが嫌なんだということですよね。さあ、もうこっからジャン手前ですよ。どこから脇本が行くのかというところですけれどね、ジャン前から行きましたね。けれど、新山がそれを察知すると。ここでね、2番の佐藤慎太郎もね、ブロック行くんですよね。ですけれどね、止まらない。ここはね、新山と脇本、力比べはね、脇本に軍配が上がったんですけれど、これできるまでに力使っております。そして、深谷渾身の幕にもここでねシビアに松浦が切り替えてます。ここ、4番がコーンとね、7番をね、どかしてもうこれで清水はジエンドとなりました。さあ直線です、5番がまくり切れるのか3番が刺すのかということでね、刺した松浦よく来たぞということでね、はい、私の予想もね的中と、いうことに、ね、なっております。まあグランプリね、散々なんかね、コメントガタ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 書かれてましたけれどね、結果が全てだというね、ことになりました、3番松浦優勝でね、まあバッチリと、もうね、この5番の深谷も結構ねまくっていくのに力使ってるんですね。故障もねいまいち伸びなかったということで、まあイエローラインをね使った松浦、まあここがね一番伸びていけたと。マスギもねいい伸びでしたし、まあ後方からね山口健也も来たんですけれどね、まあここはちょっと位置が悪すぎたということにね、なりますので、3番の松浦優勝おめでとうということになります。そしてこの前のレースの S 級決勝戦、
こちらもね、本戦厚めで的中ということに、ね、なっておりますので、まあ、いい感じのね、年越しができるんじゃないかなと思います。最後までご視聴ありがとうございました。メンバーシップの方でね、予想もバンバン出していきますので、メンバーシップご登録もお待ちしております。それでは皆さん、良いお年を、ただし、明日からの岸和田予想の方で出していきます。それでは岸和田でお会いしましょう。さようなら。